네, 근데 아까는 저의 예전 멤버 박윤화 군이 저한테 든든한 힘이 돼주었다면요.ね、一部の公演の時はですね、僕の、T-MAX のメンバーのパク・ユーファ君が僕にとってのすごくいい、相棒ということで力になってくれたんですが、 지금은 今は 정말 대단한 저희 바라단과 함께 하고 있습니다. 박수 부탁드립니다. 素晴らしいバラダンアレックスの皆さんとご一緒させていただいております。大きな拍手をお願いいたします。ではここでメンバーの紹介を私の方からさせていただきます。제가 멤버 소개를 해드리겠습니다. 네. 피아노の小野靖子さんです。笑顔が素敵でございますね。バイオリン市川美希代さんです。可愛いですよね。そして大声市川ひとしさんです。素敵でございます。そしてパーカッション田中正義さん。 제가 어저께 들은 정보에 의하면 네네, 昨日得た情報によりますと 정말 그 대단한 여성 팬층이 있다고 그러시더라고요. 田中さんにはですね、すごい女装じゃない、ごめんなさい。間違えました。女性のファン層を素晴らしい女性のファン層をお持ちだということです。女性のファン層で女装になっちゃうとごめんなさい。 大丈夫大丈夫失礼いたしました제가 여자끼리도 좀 틀리게 진행을 했었거든요. 네, 죄송합니다. 그래서 오늘 그 여러분들이 반응을 더 해주시면 정말 리듬이 멋있어요. なので皆さんが素晴らしいいい反応を見せてくれたらもうすごいリズミカルな感じでガンガンやってくれるということですのでよろしくお願いいたします。バラダンね、よろしくお願いいたします。さあ、ミンチョルさん、バラダンアネックスとこうやってライブで今 彼らの演奏で歌ってみてどんな気分ですか? 이 반주로 불러보셨는데 좀 색다르죠? 기분이 어떠세요? 아무래도 그 노래를 하는 사람이면 이렇게 오케스트레이션과 함께 노래를 하는 게 아마 꿈에 있을 거예요. やはり歌を歌う人にとってはオーケストレーションと一緒に歌うっていうのはやっぱり誰にとっても夢みたいなことなんですね. 마치 어디 파티에 가는데 정말 멋진 드레스업을 하고 나가는 그런 기분이에요. パーティーに行くときに素晴らしい、ドレスアップをしていくようなそんな気分なんですね. 네. 그래서 정말 오늘 뜻깊은 시간이고 앞으로 오늘 제가 잘해야 이분들이 민철이랑 하면 좋겠다, 좋다 해서 계속 같이 할 텐데 말이죠. 제가 잘 해야겠습니다. ですから今日は、彼女たちがミンチョルさんとしたらすごくいいわっていう感じで思っていただけるように今日は頑張らないといけないなっていうような気持ちで歌わせていただいておりますということですね。どうですか？ミンチョルさんの歌声を聞いてみてやりやすいどうですか？ かっこいいです。かっこいいです。ミンチョルさんが大好きな言葉ですよ。かっこいい。衣装がとても素敵ですね、ひとしさん。すごい変わってる。そうテストですよね。皆さん合わせてらっしゃいますよね。同じ揃ってるんですよ。なんかこう布的な感じでオリジナルで皆さん素敵でございますね。若干その布の量が少ないですね。はい。 좀 천이 적으신 것 같아요. 예, 이분만 좀. 네, 素敵でございますね. 頭につけなくて大丈夫ですよ. 뒤에서 옷을 입으시는데 너무 고생하셨어요. 彼はですね、この服を着るのにすごく苦労されたということです。なぜですか? 어디에 팔을 넣어야 돼요? どこに腕を入れたらいいのかがわからなかったということです。でもちゃんと入っててよかったですね。よかった。さてさて。さあ、このように素敵なバラダンネックスと今日はミンチョルさんの歌をたっぷり聴いていただきたいと思いますけども、ミンチョルさん最近どのように過ごしてたのかちょっと近況をお伺いしたいと思います. 요즘에 어떻게 지내셨는지 좀 근황을 좀 알려주실래요? 뭐 요즘에 네, 뭐 항상 근데 사실 네. 작업하고 그렇게 지내서 뭐라고 이렇게 말씀드리기 게 없어요. 네. 작업을 계속 하셨네요. 네. 와, 뭐本当にスタジオの中で作業っていう感じでもうこもって作業をずっとしていたので、これといってこれをしましたっていう感じではなくてとにかくこもってました。頑張ってました。 그리고 아까도 말씀드렸지만 지금 유나 이제 곧 솔로를 준비 중인데 거기도 지금 곡을 작업하고 있어서
네, 되게 좋은 곡이 나올 거예요. 네。 제가 제 곡은 좀 잘 못 쓰는 편인데 남을 주는 곡은 참 잘 쓰는 것 같아요. 先ほどの昼公演でも言ったんですけども、ゆなくんがもうすぐアルバムを出すんですけども、その中に入る収録曲、僕が書いてる曲があるんですね。それすごくいい曲になりそうなんですね。なぜか僕自分の曲はなんかうまく書けないのに、人にプレゼントする曲はいい曲が書けるような気がするんですよね。 그러니까요. そうですか。でもその曲もすごく楽しみにしてますので、기대하고 있기 때문에. 아, 이 정말 듣자마자 윤한데 이렇게 될 노래를. 네. もし皆さんがそれを聞いた時にユナなのにこんな曲っていう感じの曲をぜひ完成させたいと思っていますということで、皆さん期待していていただきたいと思います。ファイティング。 저를 응원해 주시는 방법 중에 여러 가지가 있는데요. 僕を応援する方法っていうのはいろいろとあるんですが、 네, 제가 만든 곡을 많이 들어주시는 것 또한 월 말에 제 통장에 이렇게 돈이 들어오거든요. 僕が作った曲を応援してくれるっていうのはやっぱり月末に通帳を見る楽しみというのができるわけですね。そういった方法もあるんですよ。 네, 어쨌든 뭐 여러분 사랑합니다. 皆さん愛していますということでございますね。そうですか。ぜひよろしくお願いいたします。期待したいと思います。さてさて、次の曲はどんな曲なんでしょうか。 아무래도 그 2부를 이제 바라단 분들과 준비하면서 어떻게 할까 했는데 드라마에 나왔던 곡들 위주로, 그리고 잠깐 제가 처음에는 많이 보여드렸었는데 지금 잘 못 보여드렸던 모습을 보여드리고 싶어서 준비한 거니까요. 네. 드라마, 한국 드라마에 나오는 그런 곡들 위주로 준비가 돼 있습니다. 네, バラダンアネックスの皆さんとどうしようかっていうふうに相談した結果、やはりドラマの中で流れていた曲をいっぱいお聴かせするのがいいんじゃないかなというふうに思いました。最初の頃はねよくやってたんですけども、最近そういった姿あまり見せていなかったので、今回韓国ドラマの中で流れている曲をたくさん皆さんにお届けしたいと思いますということです。